いしょ。Hello everyone. I'm coming. Hi everyone, my name is Namiko. I'm a photographer based in Tokyo. Today I'm going to show you about my pictures, snow monkeys in Japan. And you can see it on YouTube later. はい、こんにちは。アースフォトグラファーのナミコです。昨日に引き続き、まだシステム慣れてませんが、ちょっと続けていきたいと思います。何個か写真を見せていくので、この前に私が投稿している、写真の中に、ぜひいいねを、してください。それでどの写真をこう今度の個展で出すかを、いろいろと考えて決めていきたいなと思っています。私は結構この写真がかなりすごい好きで、これ小猿なんですけれども、すごいそんなにちっちゃい小猿ではなくて、すごいこうなんだろう、本当ふとした瞬間、一瞬の出来事だったんですけど、この小猿さんがこう下を向いた時に、雪が降っていたので、すごいこちら、ほら雪がこう輝いていて、で光がちょうど多分そこに集中的に当たったんですよね。だからこうなんかすごい幻想的に見えるというか、すごいこれがいいなと思っています。そう、でも写真ってこう正解がないし、それぞれ人が感じるのって、そう、人それぞれだから、なんか逆にこう、わ、これが良かったよとか、あんなの見たいなとかいうのがあれば、それを参考にこうしていきたいなと思っています。そこの長野のスノーモンキーを取りに行ったんですけれども、その時はね、外国人さんのこうガイドとして、一緒に行きました。もちろん写真を撮りたいっていうのもあったんですけど、写真、逆に家族写真、その方もフォトグラファーなので、家族写真が今までこうないから、逆に私をガイドとして連れて行って、それでこう家族写真を撮ってほしいと。あとはまあ日本語と英語のその通訳ですよね。行く先々は結構まあ旅館とか、そのあまり英語を話す方がいないようなエリアだったので、そこで私がこう通訳をしながら、あとまあお子様がアレルギーが30種類あって、結構もうその何を食べるにもいちいち裏の表示をチェックしないといけないっていうのがあったので、それでまあ食育をもともと教えていたので、その知識をもとに添加物の実験セミナーとかもするので、まあ、それをその彼女もしていたので、まあ、トータルとしてそう、一緒に行くことになりまして、それで実際にこう撮った、一緒に撮った時の写真がこれですね。でこれは結構すごい好きで、まあ、全部好きなんですけど、この背景真っ白、後ろが背景真っ白っていうところがすごいなんかこう、おしゃれ結構まあ山で、すごいなんだろう、でそこまですごい雪もなんかね、
連日降っていたわけじゃなくて、逆に着いてからやっと3日目で降ったんですよね。そう。だからすごい最初とか全然雪なくて、もうこのままスノーモンキー見れないんじゃないかっていうくらい、そう、だったんですよ。で、まあ、ちょっとね、やっと降り始めて、で、撮れた1枚っていう感じですかね。そう、これも結構頭のここがこうなんかふにゅふにゅしてて、なんかちょっと濡れてて、それがまた面白いんですよね。どの写真にしようかな。今度は4月の14日から20日まで、ギャラリー銀座さんという、ブルガリーをの道を入った2丁目のマロニエ通り の通り沿いにある、ギャラリーさんで個展をさせていただきます。で、その時に、どの写真をこう飾るかを今考えていて、で、多分30点くらいを考えているんですけど、それをこう、ね、やっぱり今まで撮った写真とかも多分何万枚とかにもなるので、そう、それがこう、どれにしようかなって日々日々考えているんですけれども、頭の中ではだいぶ固まってきてはいるんですけど、それが実際今こう、なんだろう、結構昔のやつもあるから、逆に データはどこだっていう今状況で、データ管理がちゃんとできてないところで、今やっとファイルタイトルとかつけて、こう管理し始めてるんですけど、今更って感じなんですけど、記憶の中にはね、あるんですけど、だんだんこれも衰えてくると多分頼りにならないので、そう。で、そう。何言おうとしてたんだっけ？あ、もう忘れちゃった。あ、難しい。一応これなんか Facebook ライブもこの Zoom からできるようになっていて、で、それを今試してやってます。まあ、今後こういうオンラインワークショップセミナーみたいなのを多分やっていくと思うんですけど、まあ、今もやってるんですけど、その時にこうどういう風に映るかなっていうので、お試し期間中なので、精度はあんまり良くないですが、一応そういう経緯で今試し撮りをしています。あと意外とこう人に向けてその喋るのがすごい苦手というか難しいというか、まあ、今までも講演会とかセミナーとかは結構やってきてはいるんですけど、まあ、相変わらずこんな喋り方だし、まあ、多分今自分の中でこう個展に向けての写真の整理がついてないから、すごいこう、グダグダで頭の中がまあグダグダなんですよね。でもまあそんなグダグダなところもすごいなんかそのままさらけ出しちゃってもいいかなと思って、なんかふと思って。そう。なんかこんなん本当は絶対見せない。写真家やってる人だったら多分絶対見せないような姿の部分なんですけど、まあ私別にそんななんかお偉い写真家さんでも何でもないし、ただ写真が好きっていう、ただなんかこう、好きっていうだけなんで、まあ、いいかなと思って、こんな感じでやってます。あ、でも、ワークショップとかセミナーの時はもうちょっとちゃんとしてます。まあ、これでも良いと言ってもらえる方に、いろいろね、一緒にやっていけたらいいなとは思っているんですけれども、そう。これとかね、結構すごいなんか、一瞬、ほんと、お猿さんが使ってて、こうやってこう、温泉に使ってて、で、なんかもうすごい気持ちよさそうにしてて、まあ、これはね、ちょっとなんかだいぶ遠かったし、すごいなんか600ミリのレンズだけど、さらにこれちょっとなんか、少し離れてる、なんていうの？取り濁してないんだけど、でもなんかちょっと荒れてるんですよね、画像が。
そう、ちょっとノイズが走ってて、あんまり綺麗な、多分プリントしてもあんまり綺麗な写真じゃないと思うんだけど、まあ、多分この写真が世に出るのは今これが最初で最後かなとは思っているんですけど、全然クリアじゃないし、すごい湯気でボワーってなってたし、そう、ね、なんか写真ってただ写真を撮るだけだったらその場限りでね、ファインダー越してその液晶画面で見る分にはすごいどれも綺麗なんですけど、後からこうやってちゃんと現像してみたり、色の調整してみたり、実際これをプリントするってなると多分これは本当にプリントできないくらい画像が荒いんですよね。そう。だからそうすると個展とかでは多分出せないから、じゃあなんでこれを載せたんだっていうところなんだけど、そう。でもそれはこの一連の流れがあるからで、今見せてるんですけど、このお猿さんはこの温泉に浸かっていて、ですごいこう、まあ、気持ちよさそうにしてて、でそこからこう急にブワってなんかブワって すんごい急に上がったんですよね。でこのなんだろう、すごいですよね、この距離感、この人との距離感がすごい衝撃だなっていう、まあ、一応もうそういう場所として成り立ってるんですけど、本当になんかこうお猿さんは全然、まあ、人のことを気にしないというか、もうかわいそうなんですけど慣れちゃって、で逆にすごいこう、まあ 温泉入ってるところを見られるのすごい多分嫌ですよね。なんかこんなとっといたらなんですけど。そう。ね。こんなんで、こんなんです。で、バーってこう、水、あ、そう、これか。最初これで、その次これで歩き始めて、急にジャンプか。そうそうそう。で、この写真は結構、こう好きかな、なんかこうリアル、雪もリアルだし、そうだな、いや難しいな、何が難しいんだって感じだけど、まあどれも微妙だよって言われたのもそれまでなんですけど、悩ましい。こんなんずっとやってるんですよ。なんか多分ほんとプロの写真家さんからすると、いやもう、なんだろう、人のことは気にしない、気にしない。ね、どう言われようとも。それはね、それぞれその人の意見があると思うから、それはそれでよくて、はいっていう感じです。ね。私これ結構好きなんだよな。すごいなんか白背景で。悩むな。でもやっぱこれかな。これに勝るものはないかな。ああ、どの写真をプリントしようかな。実際プリントしてみないと結構その、ね、何を出すかっていう、ところと、あと実際のそのね、色の綺麗さとかも多分プリントしてみないとまあ分からないから、そろそろそれも始めるんですけど、プリントもね、ただじゃないからね。あとこの写真は昨日見せたんですけど、すごいなんか親子でこう1匹のお猿さんが乗ってる写真とかは結構見たことがある方多いと思うんですけど、この2匹が一緒に乗っているのが多分珍しいかな。そう。ねえ。そうそうそう。ね。まあ、これもありですよね。
で、これもやっぱ可愛いよね。昨日皆さんのコメントいただいた方ありがとうございます。すごい励みになってます、私の。ね、やっぱなんかたくさん写真がある中でこれがいいって思ってくれたっていうことがすごい嬉しくて、すごい、うん、ね、これもなんか、あ、ちょっとすいませんみたいな、なんかこうすれ違ってる瞬間なんですけど、可愛いですよね、このちっちゃい小猿。あと足がリアル、足も手もすごいリアルなの。これも可愛いから、ちょっと指加えてるようにも見えるし、なんかこう同じところ見てるのがまた可愛いんだけど、これとこれだったらどっちかな、これかな、これかな、うーん、でもこっちの方がなんかストーリーがあるのかな、ちょっとすいませんみたいな、それしかないけど、どうしよう。いやでもこれも可愛いよな。うん、まあどのね動物でも人間でも赤ちゃんとか子猿とかちっちゃいのはやっぱり可愛い、うん、なんとも言えない可愛さがありますね。でやっぱこれも好きなんだよな、このがっつりこう私を見ているめっちゃカメラ目線な感じ。あと後ろの背景はこれ、オーロラじゃない、間違えた、温泉なので、そう、温泉に浸かってるお猿さん。でもこれ言わないと分かんないかな、温泉に浸かってるお猿さんって。頭ふよふよなってるけど分かんないかな。いや写真について語るのって難しい。なんかもうちょっとちゃんと喋れると思ってたけど、全然これは訓練が必要ですな。もうただ好きとかただ可愛いとかじゃダメだよね。これも好きなんだよな。なんかこの、あ、そう、手がね、あの暖炉に手をかざしてるみたいだねって言ってくれて、そういうコメントをもらったんですけど、なんか本当にその通りだと思って、で逆、なんかこうそこまで見てくれたのがすごい嬉しいし、なんだろう、あとそのこの後ろで見てるお母さんがこうの目がすごいあったかいっていうか、なんだろう、こう親子のそのあれを感じるというか、なんかこう見守ってるよっていうのを感じる写真になってますよね。ね、なってますか？なってると思います。そう。いやどうしよう。でこれが実際のそのお山の風景というかあれなんですけど、意外とこの日は本当にほんの一瞬しか温泉に入ってくれなくて、みんなその周りにいたんですよね。それもまた一つの思い出だし、ここまで雪がふわって降ってるのも結構この2020年あの雪が少なかったみたいだから、すごい珍しい写真になるのかな、どうなのかな。はい、なんかこうこの時間ではそこまで交流みたいなのは難しかったんですけど、でも4月14日から20日の、個展に、ぜひギャラリー銀座さんにお越しください。でこれから少しずつ私、あとあの丹鳥と狐さんと大鷲とかおじろ鷲とか、あと白鳥とか、あと風景の写真とか桜の写真とか、あとあの人の写真も撮っているんですけど、それは公の場では出せないので、多分個展のところで少しこんな写真を撮ってますというような形で見せれるとは思います。あとは、まあ、お仕事でさせてもらってるそのまあね動画とか、例えば物件とか、まあ、お料理とか、なんだろう、いろいろそういうのも
こういうあの YouTube とか Facebook とかで見せられるのは多分 Nature とかになると思うんですけど、実際の個展ではもっといろんな写真を見せることができるかなと思っています。はい、今日もグダグダでしたが、ね、少しでも見てくださった方ありがとうございます。彼を YouTube に載せていて、私のトークがどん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 きっと上手くなっていくことを、期待して今日は終わりにしたいと思います。ありがとうございました。